ム食いましょうね。まあまあ店やってない、ね、増やします増やします、とりあえずとりあえず増やしてすごいもん食います。俺ら3人叙々苑とか行こうと思うために増やします。どこ行きますか。飯食うとこ向こうか、こっち側、あれこの裏通り両側一本一本中、はい、あります。早い時間でしたかね、我々来るんでしたら本当は。飲食店の看板もすごいありますけど、やってないと思いますけど、ここはたくさんあります。ステーキ行きます。あーすごい AKB 48カフェ。でも絶対いないでしょ AKB 48は。ナポリタン見てみます。ナポリタンももしかしたらレジが壊れてるかもしれませんから。そうなったら美味しいですよ。こういうところで天丼やってくれると助かりますよね。我々としてはハッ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 つって店内狭すぎて撮影絶対できないでしょ。店内狭すぎて撮影どうしますか。どうします。結局秋葉原名物は終わりました。終わっちゃいましたね。結果これあれですか、歩いたけど最終的に駐車場の近くの2号店に行くってハムですかね。 ここまでわざわざ歩いてきましたが、そうっぽいです。普通にこの時間ラーメン屋混んでる。そうなんです。あ、班長。班長お弁当つけてますよ。テイクアウトでいいんじゃないですか。足を壊した西島御用達の班長。班長完全に自分たち季節外れの格好する。ハーフパンツなんて履いてる人いないっすよ。どっちがやりたいですか。どこなら違う道の方がいいですか。あ、そうか、一応ゆるいですもんね。ぶらり、ここもなんか食うところがいっぱい。3人でこうスクラッチを今買ってキャーッてペッて当てます。もう閉まってんじゃないですか。もうダメか。もう靴も薄いでもダメか。なんかな、端っこはしてないな。若干端っこの台もそっちに寄ってる。そうか、そのお肉屋さんは夜やってるんですかね。あれまだ間に合いますね、一応今行けば。ただやってるか、あとレジが壊れたら無理ですか。そうそう、あの金はあるけど経費はない、経費しかないんで。領収書出せないってあります。だって書いてたよ、領収書出せない書いてたよね。レジの機械故障してじゃあ手書きでいいよって言っても多分手書きもできないんだよ。日本語が書けないんだよ。そういうことですか。わあ、すごいね。いろんなもの乗っかってる。ただこれはインスタ映えしますな。はい、インスタ映えします。絵になりますね。ね。オンエア前に俺がつぶやくから。一発も映えさせる。そ
そこで、え、もう 字は何も書かず、その写真だけ写真パスだけ肉って書いてある。それとも 830g って書いて終わる。830で終わる。ああで意味わからないよね。久々に来たけどすごいね。こっちはほら家電買いに来るぐらいじゃん。ああ、はい、見に来るとかさ、はい、ただでさえもう今新宿とかにももう山田電機とかあるからさ、そんなにこの秋葉原にわざわざ買いに来る人がなくなっちゃってるからさ、やばいな。魔女喫茶と先輩、魔女喫茶、魔女喫茶ってなんすか。漫画喫茶じゃなくて魔女。あ、これすごい。ちなみに私、本当に会ったことがないので、魔女ですね、魔女。ヤローラーメン。ヤローラーメン。すごいな。すごいな。魔女喫茶が俺気になったな。やばいや。でも魔女いるってことだね。魔女いるってこと。いやすごいな。魔法を使う女とか言うと魔女ですよね。え、すごいな。えな。やばい、煙が。なんだろう。絶対うまそうですね。すごい。ランプで飲んでみて。すげえ。すげえよ。これ、音永遠に流すの。いや、もうこのままだよね。タレとかだろ。はい、もう味はない。お肉普通に胡椒塩味だって。すごいよこれ、すごいよこれ。絶対怒られるやつ。お前ら何食ってんだ。いや、うまいよ、うまい。わ、ジューシー。見て、肉汁出た。何え、きつ、また太っちまいますよ。本当ですか。俺今80ありますからね。九州ジャングルラーメンありますよ。デザートに一杯いきます。いや大丈夫です。それこそさっき言ってた背脂固定の三浦さんが一押しの。俺そしたらマジで吐きますよ。吐いちゃダメだよ、せっかく食べさせてくれてるんだからさ。出されたものは全部残さず食べないと。いいじゃないですか、経費なんすから。プロレスに携わる人はあれだよ、出されたものはきちんと。先輩に出されてるものは絶対残さず食べない。じゃあ食べました。和牛バーガーにします。和牛バーガーはやばいっすね。そうか、和牛バーガーはやばい。デザート通りがかりのコンビニで買います。あ、そうします。一口で違いが分かる。わあ、ぜひ一口。あ、クライ。やってないかな。あ、クレープ、もちもちクレープもありましたね。
あ、あ、ガッテムですね。え、ケバブにします？あ、ケバブもしますもんね。ケバブ、残念。ケバブもいいっすね。昼ロケ編もやりたいです。あ、ほんとですか。店開いてる。明るかったら、はい、買い食いツアー、もし明るかったら。